月9日火曜日12時を回ったところですが、人影が見えますね。ここから自転車専用エリアとなります。自転車専用エリアですよ。歩行者がいました。ファットのタイヤの跡はないですね。今日は僕が初のようです。もう息が上がってます。こんな感じですね。こんな感じ。一時停止厳守ですね。駅でした。だいぶ日曜日よりベタ雪な感じ。
しい。東屋がありますね。ここも一時停止と。結構動画としては間延びする感じでしょうかね。特に何か変わるわけでもなく、アクシデントが起きるわけでもなく、ただおっさんの吐息だけが聞こえているという、シュールなムービーです。1周目ですが、結構やはり路面の抵抗が大きいので、なかなか汗が出始めておりますね。ダンシングなんかしてみたりして、ダンシングモンタバリのダンシングで、トイレは閉鎖されています。こんにちは。深い雪にはまりましたね。結構道を踏み外すとまずいかな。道を踏み外すと困りますね。基本変速はあれですね。フロント2枚後ろ10枚ですよ。リアは、4速かな5速かなぐらいにしておいて、あとはフロントのギアで大きくギア比を変えて上り坂 H と使い分けるといったのが僕のスタイルですね。人それぞれでしょう。僕はこの大きなギア比の変化、フロントインナーとフロントアウター、これを切り替えると、まあいいな。そして一時停止、ピッピッ
汗かいてますね。下り基調でそして無駄にテールスライドと。そして入り口に